簡単なブログへようこそ。今日はね、こちら、この服装から分かる通り、グラジュエーションセレモニーといって、今ね、一人で行っております。というのはね、僕はね、冬卒業なので、夏しかね、年に1回しかセレモニーがないので、ということで、しかも僕はね、オランダに行ってしまうので、その来年の卒業式参加できません。なので、今日はね、皆さんを、学校ツアー兼、セレモニーという感じでね、ご招待したいと思います。で、オフィシャルにね、卒業するためにはね、やっぱこちらかぶんなきゃいけないので、今からオフィシャルに卒業したいと思います。で、これがね、確かアンダーグラウンドはこの右っていう風にね、習ったので、これでいきたいと思います。多分。それではね、ちょっと寒いんでね、入りましょう。で、ここはちなみに滑りますね。滑った。アンダーグラウンド、新しいビルディングですね。で、こんな感じで入っていくと、めちゃくちゃ綺麗。これは3階建てかな。で、3階とか2階にね、スタディルームがあって、こっちがね、OLE って言ってね、今まであんまりその OLE 専用の、ビルディングとかあんまなかったんですけど、これ1階はもう全部、クライミングがあって、あっちはオフィスですね。あっち行くとね、サイクリングのね、自転車置き場があるんですよ。ガレージみたいな感じ。で、自転車プログラムもスタートしますので、結構ね、いい感じです。アウトドアで、ね、結構いい感じですよ、大カミング感じ。はい、ということで、ちょっと行きましょうか。まさかのあれですね、ギャップ、踏んだかなで、気温の差30度くらい。プロフェッサーから借りたんで、全然ね、慣れてないんですけど、慣れてないから、満載なんですけど、一応、いいんじゃないかな。で、そのプロフェッサーね、身長190ぐらいあるんで、もうこれもお化けみたいになっちゃったんですけど、ここがアドミッションですね。で、ここにカフェ、コーヒーショップがあってね、こういうところで皆さん勉強したり、あと上に行くからね、なんかもう、なんだ、ハリー・ポッターのね、ダンワロみたいな感じで、リアルなところあるんですけど、そんな感じで、僕はね、あまりそのニュービルディングとはね、思い出はあんまないので、さっさと次行きましょう。ここは思い出ある。ここね。ここはボタンを押せばね、なんていうの、焚き火じゃなくて、なんか炎が出るんですよ。真ん中の席から。ちょっと行きましょうか。こんな感じになって、サイドにね、ボタンあるんですけど、そうするとね、ここに火がボーっと出て、冬場でもね、暖かく過ごせるということで、ここで、ね、ちなみにね、一応この辺に動画上げとくんですけども、シニアリサーチのVlog みたいな感じでね、撮ったと思うんですけど、そのトップがね、皆さんこのクラスの人とみんなでここでね、ディスカッションしたりして、楽しみました。はい、それでは次行きましょう。で、あちらがね、僕がもう毎日のように、狂ったように行ったジムですね。はい、バスケットコートやら、体育館やら、トレーニングジムやら、すべて整ってます。はい、もう学生はね、もう24時間いてもいいので、もう筋トレしまくりです。はい、ということで、ちょっと寒いんでね、次行きましょう。はい、ここがアカデミックセンターといって、一般教養の科目とかがですね、クラスが、開講されている建物になります。あとこちら右側にはライブラリーがあってね、こちらもね、深い思い出があります。皆さんね、期末試験とかになるともうこもってね、24時間空いてるよね、期末ファイナルウィークとかは。多分そんな感じですね。はい。通常でも夜1時まで空いてますんで、やっぱり、図書館で勉強するっていうスタイルがね、多分アメリカのならではの感じだと思います。で、ここがライブラリーで、ちょっと今アクシデントで、今多分アフター埋める一応もう一回。はい、図書館の。はい、こちらはね、ライブラリーで、今サンクスギブンでやってないんですけど、基本的に平日は朝7時から夜1時までで、休日はちょっと12時とかシフトするんですけども、基本的に毎日やってます。はい。ということで行きましょう。はい、ここがね、コーヒーがね買えるところですね。基本的に僕ブラックのコーヒーしか買わないんで、でもみんなやっぱりなんていうの、
スタバでいうようなドリンクとか結構ここで、買える感じです。で、基本的にね大体毎日とは言わないんですけども、クラス行く前にここで、ホットのコーヒー買って、あとアイスコーヒーもありますので、それでクラスに向かうって感じです。はい、僕ここ結構気に入ってます。ルーティン化してますね。こんな感じで、あれがコーヒー吸う機械で、ここら辺にねなんていうの、パンとかねシナモンロールとかそういうのが売ってます。ファーストセメスターでねシアターの授業を取って、それが結構楽しかったんで、ちょっとねもし入れたらねちょっとご紹介したいと思います。こんな感じでここはシアターディパートメントになって、最初に撮ったやつはね、舞台のね大道具を作るっていうような感じの、授業だったんですけど結構楽しかったです。こんな感じでちょっとゴージャスな。さすがに鍵閉まってます。というような感じで、あそこがねチケットオフィスで、年に何回かあるんですけど、あそこで売って、皆さんここに入るという感じですね。はい、さあそれでは続いては一番思い出が残ってる、2番目ぐらいに思い出が残ってる一般教養のね授業を取った、ところに、皆さんをご招待したいと思います。それではクラス自体は2階と3階にあって、1階はさっきお見せしたカフェとかありますね。こんな感じ。ちょうどね今年かなリノベーションされてめちゃくちゃ綺麗になりました。はい、でこんな感じで、実際この新しくなってからは使ってないんですけど、ここではねいろいろと、僕の苦戦した一般教養の哲学であったりいうのがありますんで、はい、こんな感じですね。なんか入れるとこないかな。入れるかな。ちょっと見てみましょう。こんな感じ。ちょっと若干変わっちゃってますけど、ここが一般教養の教室で、席はこういうふうにいっぱいあるんですけど、実際そんな学生は、クラスによるんですけど、小規模ですね。20人いけば結構多い感じですね。普通に僕が取った哲学の授業だと5人とかだったんで、もうこれ排除してこういうサークル円作ってみんなでディスカッションするみたいな感じで、そんな感じです。それではねちょっと忘れないうちにねここね学校の名前があるんですけど、ここ卒業式の時期になるとみんなここに列が出るみたいな感じでみんなここで撮るらしいので、僕も一応撮っておきたいと思います。これはサムネ行きかもしれない。投げるプロフェッサーだということで、サイエンスセンターに行きましょう。はい、ここでね、リンサイエンスビルディングっていってプラネタリウムとかあと間口天文学の授業が、行われているところです。早速で入っていきましょう。一番思い出がある場所になります。どうぞ。ちなみにね、やっぱりアメリカということでね、結構バリアフリーが、ね、進んでます。だからここを押すだけでこんな感じで、はい、これが1階の、感じですね。あちらにねインフォメーションがあったり、学生の名前、僕も入ってますけども、でこちらに、ね、ポスターとかね写真とかですね。ちなみに僕のねウェブサイトもここで紹介されています。延山レディオオブザーバトリーで、サマーリサーチしたよっていう感じで僕がいっぱいいますね。はい、これは一生残ることでしょう。はい、でちなみに、このレディオテレスコープね、これ僕映ってないんですけど作ったテレスコープです。動画上がってますね。はい、でそんな感じですね。はい、これもあとそうだ。これはグリーンバーグオブザーバトリーでウェストバージニア州のね天文台行ってきた時にここに隠れてますけど、めちゃくちゃ寒かったんでね。はい、そんな感じです。みたいな感じでいろいろインフォメーションがありますね。これもここがプラネタリウム。開いてないよね、普通に。だからここはね大体アストロノミー111とか110とかね、そこら辺の授業で、ここでねやって星のね様子を説明したりします。ここはね結構天文学の教授の、
実験室というか、部屋レクチャーの部屋があるんですけど、あまりね、休みなんで入らない方がいいと思うんですけど、あんな感じで、テレスコープがね、いっぱいあると思います。はい。こんな感じですね。はい。では。はい、ここが2階で、僕のね、シニアリサーチの、プロフェッサーの、部屋がある場所ですね。でちなみに、延山のね、ポスターがここにあります。でかい顔が僕のありますけど、はい、気にしないでいただいて。ちょっとここのね、コンピュータールームというか、スペックの高いコンピューターがあって、機械学習とかの、リサーチする人はね、ここでやるんですけど、よかったら持ってきてた鍵。ここだけはね、特別でプロフェッサーから鍵もらってるんで、これで入ります。こんな感じね。はい、こんな感じでパソコンがあって、3つ Windows で、こっちかな。これだけはMacOS ですね。はい。ここはレーザーの、研究する人が使うのかな。僕は使ってるとこ見たことないんですけども。であとね、ここにクラウドがあって、何テラバイトだっけ。このリサーチ入ると、そのネットワーク上どこからでもアクセスできるようにね、データをね保存して、失わないようにバックアップは大事ですので、はい、っていうような感じでやってます。普通の物理とか天文の授業をこんな感じで、さっきと同じような感じですね。ホワイトボードがあって座席があるという感じです。で僕がね結構一番勉強するときに時間を費やしていたんじゃないかっていう部屋がこちらです。こちらはねスタディルームで、ちょっと閉めていただくと分かると思うんですけど、こうやって孤立することができるので、かなりフォーカスしたいときにね、しっかり、結構宿題とかテストの勉強だったりすることができます。あとここにモニターでかいのがあるので、友達とねプレゼンテーションとかいろいろシェアしたいときはここにね画面を映して、やることができます。はい。ちなみに使ってましたよね、この部屋。ミスタール君は。ジョブインタビューで使いました。何回も来てたね、こうやって真面目な顔して緊張して。そういう感じです。僕もねここで去年就活ちょっとしてたっていうんですけど、毎回ここでねちょっとプロフェッショナルな雰囲気じゃないですか。なんかオフィスみたいなので、ね、この後ろこういう一面から座りなんですよ。この上げればねこうやってこんな感じで。だからあえてね例えば雪降ってる時とかね、こういうあえて背景を映していくことで、そちら雪降ってるんですねみたいなね、ちょっと話題に、なりますんで、そんな感じです。はい。疲れたな、ちょっと休もう。喋り疲れた。はい、ツアーの方いかがだったでしょうか。ということで、こんな感じでね、まだね全然お見せできてないところいっぱいあるんですけども、ちょっと今日はね大雪で寒いのと、あとは何ですかね、ちょっと動画が長くなってしまうのもねちょっと懸念されることあんまり長くしたくないので、今日はこんな感じで、やめたいと思います。まだね他に質問がある方はまだ卒業までちょっと時間がありますので、コメント欄にいただけると、なんかご紹介できるかなというふうに思います。はい。でねちょっとね気づいたんですけども、キャップのね向きをねこのツアーのね最中全部間違ってました。このとんがってる方向がとんがってるものが前に向くような感じで、このね紐の位置は右で OK だったんですけども、盛大に間違えてたということで、こういうとこですね、やっぱり爪が甘いとは。はい。だからね、これがね、すぐ左に行っちゃったらとかあるんですけども。はい、ということで、卒業がね、今年の12月ということで、その後は、前回の、プンタカナね、ドミニカ行く前の、空港でね、皆さんにね、お伝えした通り、僕は、卒業後、オランダのね、ライデン大学で、天文学をね、学びに行きます。修士課程になります。次のステージに行くということで、皆さんに、引き続きね、アップデート、していきたいと思います。特にね、僕、あんまり実感ないんですけども、一応ね、こういう動画を撮ることで、一区切りとして、次のね、ステップに行くっていう感じで、僕自身もね、ちょっと、そこは自覚していきたいと思ってるので、こんな感じで、今回は、皆さんにね、お届けしました。はい。
もしね、このビデオが、いいねと思った方は、グッド評価と、あとチャンネル登録、よろしくお願いします。それでは、また次の動画でお会いしましょう。